ここで商談をエミリがしてました。寂しいけどまた次の展示会までね。お客様もたくさんいました。ここにエミリお疲れ様です。ありがとうございます。お疲れ様です。ナタリーさんなしでは成り立たない2.5日です。とんでもないです。お客様方の本当に素敵な方ばっかりで、ありがとうございます。